通話はご遠慮ください。ご理解とご協力をお願いいたします。次は石神でございます。お出口は左側です。この電車は4両編成です。2つ先の腰越駅ではホームが短いため、一番前の車両はドアが開きません。一越駅でお降りのお客様は一つ後ろの車両からお降りください。The next station is Enoshima EN6. 江ノ島次の腰越駅ではホームが短いため、一番前の車両はドアが開きません。どんなのがいいの？いや。大学1年でちょっと
여러분들 타시는 건 반대로 타시는 거예요. 지금 아래는 안 나서.鎌倉高校はです。その道左側です。ホームにありましたら電車から離れてお進みください。我就换过之前。这个我给你打下解释一下。
天吃掉了，刚做的。めっちゃもう。因为我长得比较黑。会社が悪くて焦りが出過ぎる人がいるから私悪くて出過ぎる私こんなにシートしてるんだから会社が悪いなんて半端がないよ。はい、そちら行きますよ、どうぞ。Malam.大体自分のここちょっとほっといて、多分どんどん取らんと。バス中国4時ですよ。はい、300秒もうカメラマンさんこれ撮れるように入れといてね。はい、一つ一緒に撮ります。はい、さっさと撮るよ。はい、ちょっと待って、最初に哎，陈同学，哎，小郭子，鼓掌，你看，导游领导哦，大家很现场的导，对，录音。我有很多客人嘛，现在要不要来玩？可以的吗？我都会去吃，我都会去找你们吃。我搞学生找一个。对，好不好？站这边。到时候我会跟你们赖一起。
从一开始就要下来，我们一起跑好了。見たらついてきて。没有，你很尴尬，你很尴尬。那你干嘛一直回头不敢看他？話が聞こえるように詰めて詰めて。对，这里是无聊的东西吗？这不是无聊的东西吗？人家收集完你就自己收集室。来这边，你先。没有，我就扔一起就好了，我不用写，你用那个。世界遗产。我就帮你买起来了，你用吗？Ini kecil dan ini kecil. 向こうが。本日オープンいたしました焼肉花炎です。焼肉はいかがでしょうか。焼肉花炎です。すがちゃんが休日？うわすごい人だっただろ。全然もっと。でも別にあるけど。あるよマジだ。
なんか嫌じゃん。だってやっぱり顔みたい。あっちなの？Hello. Konnichiwa.
これ落とし穴落ちるやつおらんちゃうのよ。4つやってこう。